これが100円で購入できるっていうのは、うわ、これはきついぞ。どうもこんにちは、今回はですね、ダイソーとセリア両方行ってきまして、役立ちそうなものを選んできました。本来はね、10点買いたかったんですけれども、厳選した8商品ということになりました。じゃあね、ちょっと見ていきましょう。はい、こんな感じでですね、5点購入してきました。まず最初にですけども、ガス抜き器、これはですね、 CB 缶、僕は CB 缶をよく使うので、よく使うというか、もう CB 缶しか使ってないんですけれども、使い切った場合ですね、穴を開けて捨てないといけません。キリとかね、そういったもんでも穴は開くんですけれども、まあ、もうちょっとね、簡単に穴が開けばいいなということで、これを購入してきました。今年の冬キャンプはですね、ガスストーブをもらったっていうことがありまして、焚き火をね、あまりせずにガスストーブをよく使ってました。ガスストーブをですね、ずっとつけっぱなしだと、ガスがね、空になるんですけれども、まあ、それでもですね、一応穴を開けて捨てるということが必要になってきます。シングルバーナーで調理をした時とかも全部ね、使い切れなかったりとかするので、若干残ってたりとかする時があるんでですね、そういう時にこの穴開け器、これを使って穴を開けようと思います。でね、次はこちらなんですけれども、こちらはですね、ステンレス魚串3本組29センチというものなんですけれども、なかなかですね、串焼き料理に手を出してないので、串焼き料理もやりたいなと思ってですね、今回はですね、これを買ってきました。で、以前ですね、セリアでバーベキュー用の串、これは買ったんですけれども、この辺にね、金具がついてまして、まあ、金具がない分ですね、使いやすいかなというのと、魚をね、直接、串に刺して焼くという場合もね、持ち手の部分、この辺に金具がなかったりするので、使いやすいかなと思いまして、これを今回購入しました。バーベキュー料理をですね、ちょっとやってみたいなと思ってますので、ちょうどね、これいいんじゃないかなと思います。で、次にね、こちらの可愛らしい箱、ボヌールランチスクエア LL とありますけども、まあ、これはですね、小物入れとして購入しました。前回ですね、スパイスボックス作ったんですけれども、まあそこに入りきらないようなもの、例えば紅茶とシュガースティックとか、そういったものをですね、まとめる入れ物が欲しいなと思って、今回これを買ってみました。まあ、テーブルの上にあってもね、全然違和感ありませんし、この赤色っていうのがね、またちょっとおしゃれなんじゃないかなと思います。こういった小物ケースはですね、何個かあってもいいなと思ったりします。しっかりとね、密封できますんで、そんな簡単には開きません。さあ、続いてこちらなんですけれども、組み立て式カトラリーセットとなってまして、箸とスプーンとフォーク、これの3つのセットになってます。結構ね、キャンプに何回も行ってるとありがちなのが、例えば箸を忘れたとか、いつもね、箸を使う人だとスプーンとフォークをね、あんまり使わなかったりします。なので、いざですね、スプーンとかフォークを使いたい時に、あ、忘れちゃったということが結構あるんですよね。これもね、前回作ったスパイスボックスの中にスプーンとかフォークを入れる部分、これは作ったんですけども、まあ、万が一ね、忘れるということがないように、まあ、これはですね、道具ボックスの中に入れとけばいいかなと思って、今回これを買ってみました。これはね、ほんと万が一の時のためです。で、かなりコンパクトになりますんで、場所も取らずに収納できるっていうのは結構魅力なんじゃないかなと思います。さらにね、ケースもついてますので、汚れることなく保管ができるんじゃないかなと思います。さあ、そしてね、ダイソーの最後のものはこちらです。スプーン、これスプーンなんですが、これね、見てわかる通りね、結構大型です。で、なぜね、今回これを買ったかと言いますと、お玉とフライ返しとヘラ、これはですね、それぞれ別々に持っとく必要があります。なので、洗い物も増えてしまうし、やっぱりね、忘れる可能性が結構あるんじゃないかなと思います。スプーンなので、お玉の役割もしますし、炒めたりするヘラの役割もしますし、お玉ほどですね、カーブも急ではないので、フライ返しのようなこともできるだろうということで、炒める、すくう、ひっくり返すと、このね、3つを1つでこなせるものということで、今回ね、これを選びました。これはね、結構役に立つんじゃないかなと、今から楽しみです。さあ、そういうことで、ダイソーはそんなもんなんですけれども、今度セリア、はい、セリアで購入してきたものがこちらです。まずね、これから行ってみましょうか。こちらがね、フッククリップとなってまして、これはですね、写真にあるようにポールに引っ掛けることができるフックです。
この部分でですね、ポールに挟んで、まあ、例えばビニール袋とかですね、ランタンとかその辺を引っ掛けることができます。でこれ今回2つ購入してるのはですね、1つはポールにつけようと思いました。1つはポールにつけて、もう1つはね、ここでですね、テーブルの天板を挟んで、この部分でですね、ビニール袋だったり、まあ細々としたものが引っ掛けられるんじゃないかなと思って、こちらを2つ購入してます。なかなかね、ビニール袋とかもね、引っ掛けるところがないと風でどんどん飛んでいっちゃったりとかするので、これはね、まあテーブル用にもあった方がいいんじゃないかなと思って、購入しました。さあ続いてはですね、こちら何かと言いますと、ラップケースです。サランラップを入れるケースですね。で、22センチまで対応しているので、ちょっとね、これサランラップ買ってきましたけれども、こういう風に収納することができます。なぜね、これを買ったかというとですね、サランラップの箱ってこんな感じですよね。こんな感じなんですけども、箱がねボコボコになってきちゃったりとか、箱がね破れそうになって、なかなかね使いづらいということがね結構あります。なのでですね、結構サランラップとかアルミホイルっていうのは持ち歩くことがなくなってたんですけれども、やっぱりですね、食材を保管したりするとき、特に持って帰るときとかですよね、そのときに乾燥したりしおれたりしてきます。なのでね、やっぱりラップにくるむべきだなと思いまして、今回これを買いました。で、これはですね、グレーと白がありまして、サランラップ用とアルミホイル用、このね2つを買おうと思ってはいたんですけれども、一応ですね、1回使ってみて本当にね、これが使いやすいのかどうか、それを見極めてからアルミホイルのものを買おうと思って、今回はね1個だけ買ってます。で、こちらはね、セリアで購入してるんですけれども、ちょっとね、難点というか、というところなんですけれども、これね、22センチまで対応してるんですね。で、22センチまで対応してるんですが、ラップはね、こうやって22センチのものがありました。で、ラップは22センチのものがあったんですが、アルミホイルに関して言えばね、22センチのものって置いてなかったんですよ。あったとしても20センチのもので、なおかつね、柄物、ちょっとね、これ使うのかなっていう柄だったりとかするので、もうね、普通のね、銀色の無地の20センチのもの、そのあたりをね、ちょっとセリアさんは置いてほしいなと思います。せっかくね、こんないいものがあるので、それを置いてもらうか、これのもうちょっと長いやつ、それを作るか、していただけるとね、すごく僕みたいなね、100均愛好者には嬉しいなと思います。切れない。うわ、これはきついぞ。ラップの種類によっては切れにくい場合がございますと書いてあるんですけども、このラップがダメなのかな。このラップケースをですね、いいなと思われた方は、このラップは買ってはいけないラップです。全然これだと切れません。さあ続きましてはね、こちら食器用バッグです。これがね、100均であると思わなかったんで、ついつい買っちゃったんですけれども、何枚ぐらい入りますかね。高さが12センチの直径が29センチとなってるので、結構入ると思います。で、例えばね、一人用の鍋とかもね、おそらくこの中に入ると思うので、鍋とかってね、なかなかケースがない場合が多いです。多いというか、ほぼないですよね。ケースもないので、こういった入れ物を探してる方もね、結構いるんじゃないかなと思うんですよ。こうやって袋の中に入れることができれば、汚れ防止にもなりますし、やっぱり運搬中にね、汚れてしまうということが結構あったりするので、そういったことを防ぐためにもですね、こういった上が閉じるタイプの袋っていうのがすごくいいんじゃないかなと思います。Thank you.
注意点なんですけれども、裏側にですね、洗濯はできませんと書いてありました。なので、なるべく水に濡らさない方がいいのかなと思うんですけれども、これがね、水洗いできて、こういう柄がなくて、色がね、何個かあればもっと完璧だったなと思います。若干のマイナス面を差し引いてもですね、これが100円で購入できるっていうのはかなりいいなと思います。まあ、しばらく使ってみてですね、これいいなと思えば多分何個か買っちゃいそうな気がします。ということで今回はですね、セリアとダイソーの中で厳選した8商品、こちらを選んでみました。この動画をご覧の方の中でもですね、これは今買うべきものだなというものがあったんじゃないでしょうか。この中のですね、何かが気になった方、ぜひ100均に行ってみてください。それでは。